じゃあもう今日だからせっかくだから、コンケさん10万人超えの記念だから、僕現役中はやっぱり言ってなかったこともいっぱいあるんですよ。もう今日は全部言いますよ。だからもうこの距離がミドルはもうほぼ打たないですよ、僕は。こういう感じ。ディフェンスのグローブでこれがもうほぼ全ての技が当たると思っていて。こんにちは、空手家です。今回も引き続き名古屋市瑞穂区にある JKF 新田橋より、元キックボクシング4階級世界王者佐藤義郎さんとお届けしたいと思います。今回もよろしくお願いします。よろしくお願いします。前回はちょっとキックでこれはやっとかないといけないよみたいな基本的なことを、教わって、それをちょっとミットで少しさせていただいたんですが、今回ちょっとディフェンスの技術を、お聞きしたくて、佐藤さんって現役の頃は結構長身生かして、相手の攻撃を前に出てもう殺しちゃって、僕のイメージは淡々と壊していくっていうイメージは正直持ってたんですけど、ちょっと今回はもう、相手の、構えに対して佐藤さんがその現役の頃にやってたディフェンス、例えばツーブースであったりとか、ちょっと離れた距離でこういうことを意識してたとか、ちょっとマニアックな話になると思うんですけど、こういう意識でディフェンスのことは考えて、やってましたよっていうところをちょっと個人的に僕が聞きたいところを聞きながら、じゃあもう今日だからせっかくだからコンケさん10万人超えの記念だから、僕現役中はやっぱり言ってなかったこともいっぱいあるんですよ。今日は全部言いますよ。いや、ありがとうございます。もう選手も育ててないし、もう目がキラキラになっちゃう。ありがとうございます。次よろしくお願いします。嬉しい。じゃあもうあれですかね、早速じゃあ多分これ聞けば絶対例えばタイ人とかと戦う時とか勝率は絶対に上がる。マジっすか？日本人はもっとタイ人と戦う時に作戦をしっかり、立ててほしいんですよ。無策な時がたまに感じられる。やっぱ対ムエタイに対してやっぱ作戦は大事です。そこをしっかり、そこも交えてやっていこうかなと。ありがとうございます。選手必見ですね。ありがとうございます。よろしくお願いします。じゃあとりあえず最初は、投影距離、なんていうんですかね、一歩踏み込まないとその攻撃成立しないぐらいの一番遠いスタンスですかね。そのぐらいの距離のディフェンスからちょっとお聞きしたいんですけど。わかりました。そうですね、僕の一歩踏み込んだ距離大体ここら辺なんで、ここだともうでもここだとコンケさんのミドルの当たる切りだったら当たると思うんですよ。だから自分はまずそうですね、例えばもうトップどころになっていくとやっぱりムエタイが出てくるんですよ。でタイ人のトップどころに対して、例えば僕がのミドルキックの一番強い距離ってここなんですよ。ここからパーンっていければ一番強い距離で当てられるんですけど、もう正直この距離からミドルってもうタイ人ムエタイのトップどころに対しては簡単にかわされてしまうんですよ。だからもうこの距離がもうミドルはもうほぼ打たないですね、僕は。結構タイ人と初めて経験が浅い人間はもういつも日本人で当たる距離でミドル蹴っちゃって、で簡単にかわされてペースで握れないで、ちょっと威圧されちゃうことがあるから、もうまずこの本来のミドルキックの距離ではここミドルは蹴らずにもう下ですね。ローキックをまず蹴っていく。でも距離に入った瞬間にとりあえず出しちゃえば相手出してこないんで、僕の試合を見返すと分かるともうほぼ先手は自分が打ってます。そうですよね。もう 90% ぐらい自分の先じゃないかなと思うんですけど、その一発打っていくことでその間は相手攻撃出してこないんで、そのディフェンスになるじゃないですか。でも一発は俺ら打って挨拶代わりの一発は最初に先手を打つっていうのは僕は好きですね。なんかカーンってなってから見合うのはあんまりカーンタックってバーンみたいな、もうさっき言ったように淡々と、もうカーンってなったらもう僕は戦いが始まったと思ってるから、もう見合ってる一発でも勝負でもないし、真剣勝負だったらもうこうやってジリジリって分かるんだけども、
防具をつけてるわけですからね。もう肉弾戦だから、もうまずガーンってなったらもうまずこの下でまずは自分の最長距離でまずキックをバーンっていうふうに蹴っていくパターンが盤面は多かったですよね。もう攻撃は最大のポイントですけど。この距離だと相手もあんま打ってこないですそうですね、この距離は正直自分も言葉と打たないです、試合ってやっぱり怖い恐怖心がやっぱあるからカーンってなった時にやっぱり向こうもどうしようかなって思ってる多少はそこでやっぱり一発ポンと打っておくことで、先手を打つことができますから、もうスタミナ切れなんて上等だっていうつもりでいつもやってましたね。もう、だから手数なんですでも淡々と攻撃し続けるって実は言葉が簡単ですけどやるのってめちゃくちゃスタミナいるじゃん。そうだから僕ずっと現役中は言わなかったけど、もう実はめっちゃきつかったんですよ。無表情で、テクテク前に出てくから、相手はなんだこれってなるんだけど、実は無表情で前に出ながら結構しんどかった。そりゃそうだと思います。あれはインタビューでは一回も言わなかったです。現役中の0回です。引退してから実はきつかったいや本音が聞きましたが、でも試合を見ててきつくないはずはないんでそう多分やったことない人は思わないですよね。だからやったことある人はみんな分かる。だと思う。前に出てきた。そうするともう最初その遠い距離を制すためにも一発自分が高いからリーチ生かして要は当てるっていうのがスタートなんです。低い人間はまた別の作戦があると思うんですけど、高い人間とはやっぱりその自分の利を生かさないと、あとはイメージで遠い距離で前蹴りがすごい上手だった。そうですね、前蹴りは結構タイミングで打ってる、前蹴りも打ち方がいろいろあって、攻撃的な前蹴りと、あとはその相手の攻撃を止める前蹴りと2つあるので、それを使い分けていた感じですかね。ディフェンスで使う前蹴りというか、結構こうようとしたやつがボーンって、ディフェンスだと例えばその左ミドルってもらっていいですか。こういうふうにいけばカウンターで止められるので、こういう蹴りを中段を前蹴りで止められるとめっちゃ嫌ですね。特にバランスを崩されたりとか。ちなみに、その前蹴りの時ってどこを蹴るとか、なんかイメージしてるとかあります？なんか僕らと違って道着じゃないんで滑るじゃないですか。そうですね。なので滑らないようにとか、ストッピングはここを意図的に狙ってる。僕は基本腹を狙ってました。でもタイ人のその小ずるい感じだとこの足の根元を打ってきたりもします。ここだと滑らないし、でも反則なんですよね。そう厳密に言うと、トランクスの中だってこの足が付け根って反則なんですか。アピールすれば、反則ってなるんでしょうけど、自分はしなかった結構危ないですよね、足の付け根。僕ここをやられた時半年ぐらい股関節痛めちゃって結構痛かったですね。ブアカオにやられたんですけど2008年の勝つ前のやつですね。ここ2回目のそうですね、最終までそうですね、延長までいってるんですけど、だから低めのここはいいんですよ、ここは何も言わないんですけど、ここ根元とかは結構もう結構なんですかね、ギリギリ反則みたいな。自分は基本顔面みたいなボディを普通に狙って打ってましたね。あとあれだ、胸も狙ってました。ここの場所はこう胸当てればよりこうなっていくんで。ちなみに足の裏全体でこれが中足ですね。親指の付け根で意識して。ストッピングも基本中足で。そうですね。この三日月っぽくこうはいかないですよ、ここは。もうあくまでこういう感じで、こういう感じです。押し打つような感じで。で今の前蹴りも空手とキックってちょっと違って、今のコーケスさんの
前蹴りの簡単なシャドウみたいなのを少しこうパーンっていう弾くじゃないですか、キックはあんまり弾かないんですよ。キックはもうちょっと最後もう少しストップするのが今こうパーンっていう感じだと思うんですけど、キックはどっちかというとパンっていうちょっとパンって止めるような感じのこれでピッてやるんです。そうです。だから空手の前蹴りはパーンっていって相手が前のめりにうーって倒れる蹴りなのに対して、キックの前蹴りはドーンって後ろにフットボールパス前蹴りです。でも距離とかだったらそっちの方がいいです。そうですね。はい。だから多分極真の距離が近いから、多分こういう前蹴りも多いんじゃないかなって考察してますけど。透明の前蹴り、この前蹴りは飛距離出ないじゃないですか。これは。飛距離出すのはやっぱりこうパーンってちょっと胸開いて出す。でもこれ要所で空手で使える感じ。そう使えると思いますよね。はい。ちょっと今度どうしようやってみると。ファイトって始まっていきなりここから始まるわけじゃないですよね。ここら辺とか例えば威嚇でこう大きい前蹴りを打ってやる、当たらなくてもそうですね、嫌なんじゃないですか。ここでパーンってやれば絶対なんていうか当たりは確かにこうパンじゃなくてこうポンってやれば止まりますね。これ使い分けられたらめっちゃそうですね。今日ちょっとこれは空手でやってみたい。これいつちょっとヒットできて前蹴りをここからの、これだけでここだけまでの威力を出せるってすごいですね。そうですね。ナイス。すごいすごい。もっと透明からでいいですか。全然透明から。今は極真のそうですね。考えて、ここからここで左足をちょっとだけ引き寄せて。そうするとこの前に行くエネルギーっていうじゃないですか。この前に行くエネルギーを使ってスッと出しちゃう。あんまり力入れなくても力出ますよ。もう少しだけじゃあ1、2、3っていうイメージでこれをスムーズにスッっていう感じでやってみて、もう少しだから膝を90度ぐらいに抱えて伸ばしてみてください。明確に押されますね。そうこれキックっぽい前に顔だとそうナイス。押すのはこっちの方が全然楽です。さっきまではちょっと伸びててそうですね、いけてるんで、今はここで行くことで可動域がこんだけ増えますから、より押すことができます。めっちゃいいですよ。僕左ミドル打つんで、左の前蹴りを軽く合わせる。これが多分弾くやつだとこの吹っ飛ばす確率がちょっと下がっちゃうかな。こういう感じ。でもこれ確かに空手ではやってないです。コツはだからこの90度ぐらいまで上げてやる。この前に打つと弾く蹴り、ここまで抱え上げてやるともうちょっと押し打つことが。ありがとうございます。これ空手で使いますね。ありがとうございます。基本的にじゃあこのロングの距離とかこのロッキックとハイキックとか止めて、次の段階になるともうちょっと近い。なんと今度はパンチが入ってくるので、そうするとそのジャブになってくるんですよ。ここはローキックで手玉の相手が嫌がって近づいてきたら今度はジャブをかかってくる。でジャブも、いきなりもちろん顔面も狙うんですけど、常にヒットだけを狙うと、現役時代の僕はそうだったんですけど、ヒットだけ狙うと相手慣れてきちゃうんですよね。だからたまにはここら辺に当てるだけで、ここに当ててからこっち当てたって一つ当ててるわ。全然それでいいと思うんですよ。もうちょっと捨てジャブっていうみたいな
どんどん使っていってもいいんで、こう来たらとりあえず当たらなくてもポンって打っとける。もしここで相手がローキックとか合わせてきたら、これ結構な技術力を持ってるって認識して、また一つ上の作戦を立てていくみたいな感じ。まだからポンポン出てでまあこの距離賢いだろうなと思うんですとか、その当てば左に当てられるし。そういう感じでもう少し近づいたら今度はジャブで距離を見たり、これで次の技に展開したりっていう。そうですね。でグローブに当たれば、ディフェンスとグローブに当たればもうほぼ全ての技が当たると思っていいんで、自信持っていい。ジャブがガードに当たればもう違う技持っちゃっていいよっていう。ああ、なるほど。対人相手でもジャブがこうバンバンって当たればもうほぼタイミングよく見てたんですがほぼかわからない。じゃあさっき言ったその対人にミドルの時はジャブが触れる距離。そうです。もういきなりミドルを強打を打っていくんじゃなくて、布石を打っていかないともう簡単にかわされちゃうんですよ。基本はじゃあ最初の距離からちょっと入ったらこれまずこれ近いなここかな、ここですね、ここですね。ギリギリこれが触れるかどうかぐらいの距離。はい、そうでその先はもうちょっと踏み込めば当たらないで、こう当てられるので、もうなんか川野さんが僕この触れるか触れないかの距離っていうのがすっごい苦手なんですよ。ああ、そうか。ずっとガシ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 ってやつや。このグローブの厚み分とかそのなんですかね、この表面をこう弾くようなことって一切からこんなことなんです使わないんだけど、ものすごい違和感のある距離です。だから自然にとってもちょっと近めになっちゃいますよね。そうなんですよね。どうしても近いって言われるんですよね。そうするとその後もう中に入った場合のディフェンスっていうことに関すると、こうなると僕はそのムエタイのやってた時と K1 でやってた時ともう大きく分かれているんですけど、使いづらいってありますよね、国宮津の選手は。そうですね、普段こっちそうなんですよ、なんで今日はちょっとこっちの力でも打てるパンチをちょっと手をどうしても体重ここに残っちゃうので、ここに体重を乗せたくて、こうなるともうパンチ弱いんです。でここのライン絶対に今回のオンライン教室でお届けするのは誰でも今日から使える、カウンター技術です。止まってあげるってやつ、相手が取ることで来た時にパンって打たして戻り際にパスになるもしくは、止まっていくという形で、あれだったらパンってやってサポートこっちでもいいですし、ここですね。